交付金を受けるなら、そのバーターである企業団体献金は禁止しなければおかしいじゃないかということを総理に問いましたところ、総理は企業団体献金の禁止が政党交付金の前提となっているという事実はないと承知をしているとおっしゃいました。この30年前ですね、この政党交付金制度を作った自民党の当時の総裁河野洋平さん、こうおっしゃってますね。企業団体献金の全面禁止を踏み込んでいない自民党内の議論、全く意味がない無責任な議論だ。また企業団体献金の議論は